こんばんは。こんばんは。ビジネスチャンスをつかむ製品安全対策のお時間でございます。今日は68回目ということで、ちょっとイレギュラーですけども、1時間早めに7時からの放送とさせていただきますので、どうぞよろしくお願いします。今日はですねPB と NB からの発見の、というタイトルの、パート3ということで、今日はこの項目について、まとめの、放送とさせていただきたいと思います。本日の出演はチームサーププロデューサーの、鈴木化学工業の、鈴木さんです。よろしくお願いします。さて、振りましたね。大変でしたね。通勤に3時間半かかりました。筋肉痛はいかがですか？いや、もう乗りました。そうです。はい。燕三条地域、新潟県全般そうだと思うんですけれども、日曜日からですかね。そうですね。この日曜日から月曜日にかけて大変な大雪となりまして、でも3時間3時間半ですね。早く早いんですね。そうですか。普段はどのぐらいなんですか？15分ぐらいですね。私もこれは危険だなと思って、日曜日の日はとにかく一日息抜けっていうかね、やってて、朝になったらまた同じ状態になってたっていう大変なことになりましたけども、月曜日の日はもう、この辺の人たちはみんなもう仕事になりませんでしたね。うちももう3時で、現場はもう休んで、3時にみんな自分で。いや、そうですよね。来れませんでしたもんね。そうですね。もうそれで早く帰らないと、なおさまた巻き込まれて、私ちょっと夕方まで残って帰ったら、帰りも2時間半。そうですか。ちょうどうちのこの事務所の前に三条の一番広い通りになるんですかね、第二産業道路っていうのがあるんですが、インターの方に向かっては朝から一日中大渋滞しておりまして、それで帰るのにちょっと様子を見て見えるから帰ろうと思ってたんですけど、10時まで渋滞してましたね、夜にね。で結局私もそうですね、15分ぐらいのところ帰りで空いてたんですけど、一部橋とかがねもうわらちが3つしかないんで車線変更ができなくて大変なんですけど、それでやっぱり40分スムーズに行って40分でしたね。朝は、早めに、決死隊で出てきましたけど、6時半に出て8時でしたね。2時間。そうですね、1時間半丸々かかりました。前置きはさておき、今日のトップニュースは甘利大臣が辞任でしたね。辞任してしまいまして、もらいましたと言ってるわけですからね、もらいましたしょうがないですけど、そのニュースから、からも考えたんですけど、ずっとこの製品安全対策という、カテゴリー観点で放送してますけども、たとえね、いわゆる会社組織だとすると社長さんが知らなくても、現場がそういうことをやっててきちんと処理するものが処理されてなかったりっていう、このまさにその、どちらもね、変な話、下もからも上からもそういう情報が共有されてないということは、製品安全対策ということにも、全くカテゴリーが違ってても、やってる中身自体がどうも同じのかなという気がしましたですけどね。ということで、番組を進めていきたいと思いますけど、さてPB と NB ということで、おさらいになりますけども、NB、PB というのはどういうことかと、いうことですけど、端的に言うと NB っていうのはいわゆる製造メーカーさん、メーカーのブランド、ナショナルブランドということですね。一般的には家電で言うと分かりやすいですね、パナソニックとかソニーとかね、日立とかね、東芝とかね、そのブランドで、小売りまで行って電気屋さんに行くとパナソニックのテレビくださいとか、パナソニックの
冷蔵庫くださいとか、東芝のエアコンくださいとか、そういう話ですよね、NB、それがまあ NB ブランド、で、まあ、PB っていうことになると今度プライベートブランドということで、まあ、小売りのブランドであったり、流通のブランドであったりということで、まあ今分かりやすく言うとイオンのねブランドとかね、ありますね、トップバリューとかね、あとまあセブンイレブンありますし、そういうのがまあ簡単にまあ考えると PB ですよね、まあ、これものすごく大雑把に言ってますけどですので、まあ、メーカーブランドじゃなくて、そこが作ってるんじゃないんだけども、そこのブランドとして出してるのが、まあ簡単に言うと PB ブランドということで考えてもらえばいいと思うんですけど、まあ先週、先々週、まあ、先週相田さんが、やりましたけども、はい、現場の方のことでやりましたけど、まあ、PB の中にも、まあ、ダブルネームと、いう今度表現して、まあ、PB 化していきましょうという動きがあるわけですけど、このまあじゃあダブルネームって何ぞやっていうことになると、これはもう製造メーカーの名前と、まあ、その販売しているという、まあ、卸屋さん、小売とかの、ブランドが、まあ、ダブルで入っている。これは製造元と販売元をきちんと明確にしているということで、PB の中にもダブルネームというような形で、まあ、そこがどんどん増えてきましたよというお話をしておりました。今日はですね、まあ、この PB、NB からの発展の最終回ということで進めていきたいんですけども、さてじゃあダブルネームしかり云々になってくると、じゃあそこがどこにその名前が入ってるのという話になるわけですけど、そこら辺はまあ簡単に分かりやすく考えるとどこに入ってますかね。まあその私たちの取り組みからすると取扱説明書に入るというのがまあ一番多いんじゃないですか。まあまあ分かりやすいですね。まず取扱説明書に製造元と販売元が入っていると。でまあ、あとは、考えられるパッケージですね、商品のパッケージに製造元、まあこれはまあ言うなれば最近それが始まったわけでもなくて、昔からそういうのはあったわけですよね。まあ、ホームセンターさんのブランドであったりね、それはまああることなんですけど、そこがまずなぜ注目されているかという話なんですけど、結局この製品安全対策というところをまあ突き詰めていくと、まあ、どこを見てものを作ってるのというところが一番大事なわけじゃないですか。そうすると、じゃあどこを見てっていうと、一番買ってくれる人、消費者さんですね、エンドユーザーね。でそうすると買った人がまあその商品の後でやりますけど、商品の情報をどうやったら、納得するものになってくるかということになってくると、じゃあ取扱説明書があって製造元と販売元がはっきりしている、もし何か不具合があったら、じゃあ作ったところに問い合わせしようという、そういうまあ責任の所在が明確になっているのかなという気がしますけど、まあ、一般実際じゃあ鈴木さん買ってきました、ダブルネームでした、なんか不具合生じましたとなった場合にどこにお問い合わせしますか。まあ、前の放送でも言いましたけど、メーカーの方ですね、製造元の方ですね。そうすると、まあ、いわゆるそこは製造メーカーですから、このいわゆる製品の情報というのを、まあ、きちんと持ってるだろうと。こういう使い方してこうなんですが、どう対処したらいいですかっていうのは、まあ、分かりやすいということですよね。で裏を返すと、これはあんまり表現をしたくないんだけども、じゃあその販売元はどうなのっていうことになると、結局販売元の人たちが、まあシングルネームで出してるとね、さも自分のところの製品ですよというような形で出してると、問い合わせが来た場合にどうですか。
わからないですよね。はい、でそういうことが多々あると、これやっぱり一回その磁場ではありますけども、リコールみたいな形になってくると最悪ですよね。仕事になりますよね。電話回線がパンクしたりね。で繋がったと思ったらいきなりパンクして切れたりね。でそういうそういう対応をするのも大変なので、メーカーさんに名前でやることによってその商品の信頼感を簡単に言うと得ることができるというような流れでなってきたと思うんですけど、さてそこまでその NB、PB という部分で実際売り場がどうですかということじゃなくて、鈴木さんが携わっているというかね、企業さんで、やっぱりそういう取説なんかから、入る営業戦略的な、簡単に言うと取説から入る営業戦略っていう表現してしまいますけど、その辺を、分かりやすく説明するとどのような、流れで考え方です。そうですね。私の場合はもう職業柄パッケージ製造なんで、製造メーカーさんが、ほとんどなんでかというと、袋は物がないと包めないので、そうですね。で物を作っているところっていうのがやっぱりあるので、そこら辺この安全対策をやるには私の方は結構間口が広いというか、いろんなお客様がいるんですが、そのメーカー様の方にお伺いしてこの取説から入ったり、するんですが、そこで一番最初に言われることは、ほとんど中小零細企業なので、やっぱ自分のところでその製品の情報とか製品に対するものは持ってるんですけど、その情報は全部やっぱり自分たちが直接売るより反社製造販売元に売ってもらう方がやっぱり、いろんなところにルートがあるので、そうなんです。そこに製品を収めるんですけど、そこに対しては情報は全部一応本当は出してるんですね。皆さんに聞くと、なんでかというとやっぱ怖いので、やっぱいろんな情報が求められるのも含め、自分のところにあるものは全部出してると。なるほど。でメーカーとして今中小でやれることは今まではそうだったんですね。そうするとそれが販売元に行くと、販売元のブランドになるわけですね。それがPB なんですけど、今までそのシングルっていうか正販全部一つになった理由っていうのは、やっぱ中小零細にとってそこに製造メーカーの名前が出ちゃうと、さっきおっしゃったように問い合わせが来たりした時に自分のところでももう整理ができなくなるわけですよね。それが嫌なんで、今まではその相手先ブランドですね、いわゆる OEM 供給っていうのをしていたっていうのが現状っていうのが今までの流れだと思いますね。そこでもうちょっと突っ込んでいきますけども、最近分かりやすい放送してるんで十分伝わってるとは思うんですけども、結局磁場の磁場に限らずそのステークホルダーっていうかね、作る側から消費する、消費者までの間という経路がものすごくシンプルな商品製品と、ものすごく複雑な、製品商品があるわけで、ここがやっぱり例えば磁場の産業で考えていくと、なかなかこのステークホルダー全体で利害関係もありますしね、コストの問題もあるし、進まないのかなというところなんですが、ただ、製品安全の番組ですから、製品安全対策ということから考えていくと、冒頭申し上げたどこを見て売ってるんですかという話になってくるわけですよね。そうすると今メーカーさんが卸屋さんとか問屋さんに対して、その製品の情報というのはどんどん出しているというお話でしたけど、じゃあ問屋さんとか卸屋さんの、ところに行くとどうなるかっていう話だとどうですかね。今まで私もこれ取り組みするまでは全然分からなかったんですけど、簡単に言うと、製品っていうのはメーカーが作っている、
で商品っていうのは、そこが販売元に行った時に商品化されるっていうのは、その情報が本当はその製品情報を加工して商品として商品化するっていうのが本当の製品情報を渡すっていうことなんですけど、それが今要するに加工されてなく、そのままその製品の情報だけが卸さんの反社の方に行って、それを加工せずに販売会社さんの小売含め都合で、抜き取られたりして商品になってるので、よく起こるクレームとしては、商品のクレームが起こったりしても、本当は商品の情報の中で取ってくればその解決できるものも全部製品クレームとなってくるっていうところが非常に簡単なところなのかなと思いますね。そうですね。まあそれは最初の頃ね、番組の中で散々、申し上げていたご購入とか、ご使用の状況を、そういう製品商品じゃないのに消費者がしてしまう。それはなんでっていうことになると、きちんとしたものを選んでませんと、消費者がって話ですね。で結局いわゆる今のその製品情報というものは、メーカーから問屋さんには出てるんだけども、その問屋さん、卸屋さんが小売りする側に対してきちんと製品の使用書じゃなくて、ここで分かりやすく端的に言うと、取扱説明書みたいな形で、その製品を商品に変える努力を、してないんじゃないかとところがあるんじゃないかなっていうところですよね。ですよね。そうすると、今いい表現してたなと思うのは、製品メーカーから出てくるときは製品なんですね。そこには使用書とか、製品の情報はみんな、卸問屋さんに来ていると。で問屋さん、卸屋さんが小売りに行って一般ユーザーが買い求めるよという小売りの段階に行くときに、本来であればそういう製品情報じゃなくて、きちんとしたその商品に変える情報に置き換えて小売りに行くと。そうすると、ご購入であったりご使用であったりということが、起こらない。理論的にはね。だからそこでさっき言ったこの全体のその製品から商品に変わる品物の流れ、ステークホルダー全体で、そこを考えないと、事故は起きません。あとは製品の情報を商品化するときに加工するわけですね。その商品としてそれが PB だと思うんですよ、本当は。その正しい情報を加工して、そのプライベートブランド化してないと、その今私たちが言ってる、クレームが多い PB っていうのが増えてきているということだと思うんですよ。本来の PB であれば、その情報を加工して、そのセブンプレミアムとかがすごいのは、あそこはもう本当に情報化して、きっちりもう自分のところでの使用ですよね。ちゃんとその情報メーカーから来たのを、それだけの責任を負ってセブンプレミアムを出しているって話を聞いたことがあるので、その作業が怠ってるというか、不足しているところが、その PB って言われてても、ただその名前だけがあるものと、情報がちゃんと加工された商品化されたものっていうのが最近ちょっとすごくこの1ヶ月間気づくようになりましたね。インチキ PB そういうことを言うとまた怒られるんだで、結局その製品情報イコール取扱説明書に持ってきましょうという話ですよね。必要ない部分は省いて分かりやすく、きちんと、商品の選び方から始まって、使い方があってメンテナンスがあって、で責任者こうですよという、簡単に言うとそういうところが見てくれるような取扱説明書をつけましょうという話ですよね。ここにまた戻るんですけれど、私たちの活動が取説っていうところにクローズアップどうしてもしていくのは、それがやっぱり本当に情報を簡単にっていうか、その消費者に届けるまでの、本当に単純な
情報化っていうか加工したものを最初からつけていれば、そのまま例えば加工されなくてもそのまま消費者のもとに正しい情報としていくのが、この安全対策の始まりですよね。だから散々これも言ってますけど、バイヤー向けチェックリストの一覧表があるんですけども、これ見てもらうと大体わかるんですけども、これ仕入れ側と販売側、アフターサービスも含めてというこうチャートになってますけど、でもし万が一なんか、事故とか不具合が起きたらっていう、大枠で3つなってるわけですけど、これ仕入れ側と販売側とずっと回ってんですよね、流れがね。でその中で、ちょっと見にくいかもしれませんけども、赤い線とか囲ってある部分は、ここはきちんとしたその製品の情報を出してくださいよと、そうしないと買う側が分かりませんよというところで戻ってくると、仕入れる側はそういう情報のあるような、商品とかメーカーとお付き合いしてますかって簡単に言ってそういう流れなんですよね。だから必ずこれは避けて通れないんですよ、今の品物の流れからいくとね。でそれともう一つは、これもこれうちで作ったステークホルダー全体図、世の中の、商品の流れですけども、これがさっき言ってた通り、経産省のそのステークホルダーの図なんか出てくるともっとシンプルで、それこそ大メーカー、ゼネラルメーカーが、小売りに行くまでの流れなんで、ものすごく単純なんですよ、代理店制で仕入れたりしてるんで。ところが、細かい商品とか、特にここら辺の地場の製品というのは、流通の経路がやっぱり複雑すぎるんですね。それと、もう一つは、実際その足を運んで買うんじゃなくて、通販というものがありますんで、ここのメーカーさんが自分のところで、一般ユーザーと接するような通販のシステムもあるし、問屋さんとか卸屋さんが通販に、流してるっていうところもあるし、小売りが通販やってるところもありますよね。分かりやすく言うと、ホームセンターも、通販やってますよね。なんとかドットコムとか、あとは、家電の小売りも、なんとかドットコム、そこが非常に売り上げが伸びてるので、ですね。そこに、そうすると小売りのそのサイトからね、電化製品じゃなくて何でも売ってるわけですよね。それこそ刃物も売ってるし、そうした場合に結局は製品から商品に変わっていくわけですから、商品にきちんとした情報がついてないと大変なことになるわけですよね。言語言語と一緒で、複雑であればあるほど情報がやっぱり一人歩きして、正しい情報じゃなく加工されていく場合が、非常にあると思います。そうなんですよね。だからそこがやっぱり怖いんですよね。この事故とかということになるとね。だからいわゆるこれも前に番組でも、言ったんですけども、要するに、製品から商品に変わっていくと。だから製品から商品に変わっていくのに、その間に仕様書から取扱説明書というものに変わって、これはメーカーが一番情報を持ってますから、メーカーが取扱説明書を作るのが一番いいとは思いますよ。だけどその実際ステークホルダー全体でっていうことを考えると、やっぱりそういうメーカーさんだったら第三者問屋さんの意見とかというものも当然聞きながらやらないと、それが本当の商品がですからね。メーカー側からと、やっぱその反社からの両方の情報が合わさって、それが本当プライベートブランドになるということですね。だからそうなってくると、製品から商品に変わっていくと価値が出るわけですし、その商品自体に、パッケージじゃなくてそういう鎧着せられるわけですから、非常にやっぱり価値ある商品になっていくのかなと
いうところだと思うんですけどね。まあこれがそのいわゆる PBNB の、考え方としてのやっぱり一番結論はそういうところだと思うんですね。まあその中でダブルネームが出てきたり OEM 生産が出てきたりっていうのはあるんですけど、正しい情報をそうやって伝えることによって、まあ、商品価値とましてはメーカーさんだったら、ブランド力を高めることができると、まあ、小売もそうだと思いますし、メーカーもそうだと思いますね。問屋さんもそうだと思いますね。だからそういう考えをしていくと、やっぱり全体でその製品の情報を共有化して、きちんとした流れを作ってやると、本当の意味でブランド化ができていくというようなことを思いますし、あとはね、最近というか、まあ、先月の話ですけど、やっぱりね、取扱説明書とか、まあ、うち取説ムービーとかやってるんですけども、これ今まで、扱ったことがない、製品ですよとかっていうことになって、やっぱり情報をやっぱりきちんと聞いて、それで取扱説明書の手順にのっとってっていうことで、まあ、取扱説明書を作って、それにのっとって映像を作っているわけですけど、そうすると取扱説明書が今までなかった、製品に新しく取説をつけますということになると、まあ変な話、この商品ここ改良した方がいいじゃないのとか、そういうのが出てくると進まなくなるんですよ。私も体験しておりますですよね。ですよね。だけど取扱説明書とか、まあムービーもそうですけど、一回作ってこれでもう 100%OK ですよっていうのは残念ながらありえないんですよね。製品も変わってきますし、社会情勢も変わってきたり、そうなんです。で、まあ流通も変わるし、そうするとそれのタイミングでどっかでやっぱり取説もメンテナンスしてやらないと、まあ、ロゴマークが変わるとかね、そういう話じゃないので、そこはねやっぱり考えてやっていかないと大変なことになりますよということで、一回作ればいいということではないというのをまあ PB と NB 絡みで取説の話までちょっとやりましたけれども、そこはやっぱり大切なことなんですね。まあ、あるメーカーさんなんかは、まあ、10アイテムボーンと作りました取説、それもまあ何年かかけて、できていたわけですけれども、去年作った取説で、もう変更するとかね、まあ、商品アイテムが減ったり増えたりっていうのがあるでしょう。そうするとやっぱり型番が変わります。まあそういうのまで含めると結構な直しがあります。私も携わったところはやはり取説を作ってるんですけど、取説を出すことが怖いってやっぱりちょっとまあやっぱり分かりますよね、それは今までやってないのに、ただメーカー側の責任、書いたら責任を持つんですよっていうような捉え方でいくと、確かに違う想像しない問い合わせがあると思うんです。ただそれがまた製品に返ってくるので、それでまた製品の見直しをかけ、まあ、取説を見直すで、だんだんその製品がやっぱり完成されていくんじゃないかなというふうに思いますね。まあ製品事故はゼロになりませんよというのと同じことですからね。まあそこをだから分かっててやるかやらないか、一回作ればいいですよという話じゃないですか。いうことで、大体お時間となってまいりましたけれども、見残したことありませんでしょうか。この後に撮っておきます。そうです。来週再来週、まあよろしくお願いします。ということで、本日第68回目となりましたが、PB と NB からの発見ということを、今日はこれでまとめさせてもらいたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。